次それでリズム入れれる。リズムタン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 。慣れてきたらリズム入れる。で切るんだよ。
中に来て外に切る。そう。さっきは中に切る。今度は外に切る。やばいってこと。惜しい。中に入って外切る。43は？後ろ切り返し。足風呂。だけですね。違います。45までしか教えてないから、ここまで行ったら8の字なんですよ。だいぶ速くなったぞ。いいぞ。次はこの8の字クリアできる人が増えるといいな。ここ
この線のところ。最高が1分で最初はゆっくりでいいよ。慣れてから早くする。なんでよし